歌うし食べるし喋るし言うし、どうも西くんです。今恵比寿に着きました。なので今から会社のオフィスに行って、プレゼントをもらいに行きます。それでは今日も行きましょう。さあ、激ヤバ動画。今こんなベルト乗ってますけど出荷されるわけじゃないんで、心配してくれてる人ありがとうございます。すいません。恵比寿ガーデンプレイスです。めっちゃ髪の毛ボサボサ、爽やか。レトロっていうか、なんていうか、おしゃれなね、建物なんですよね。有名なドラマの小栗旬さんとか平野紫耀さんとかも撮影されたスポットとかもあったりして、すごいおしゃれなんで、ぜひ来てみてください。はい、今オフィスに入りました。潜入。なんかめっちゃ偉そうなおじさんがいっぱいいます。めちゃめちゃ偉そうです。お金くれへんかな。はい、乗ります。ドアが閉まります。18階やのに12階までしか止まらへんエレベーター乗ってしまった。最高。それではプレゼント受け取りに行きます。あ、こんにちは。今日は荷物もたくさん届いてまして、はい、まずこちら郵便物ですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、すごい荷物。すみません、なんか郵便物こんな届くと思ってなかったんで、ちょっとこんなんどうやって持って帰ろうかと思って、今日キャリーケースも持ってきてないんで、どうしようかと思ってるんですけど、なんとか持って帰りたいと思います。はい、今会社から帰ってきました。プレゼントはですね、こんな感じでたくさん届いておりましてですね、ファンレターの方もたくさん届いておりました。ありがとうございます。とりあえず今日まで届いてたやつを紹介していきたいと思います。まず、じゃあとりあえずまずこの白いやつから開けていきます。お、届いてましたね。なんだこれは。あ、お手紙も入ってました。お手紙もありがとうございます。なるほど、プレゼントにお手紙入ってるってパターンもあるのか。まず、パックですね。いただきました。ありがとうございます。使わせていただきます。あ、メディヒールのパックですね。やったやった、使います。あと、なんだこれは。で、 T シャツかな。ちょっと開けてみます。ほうほうほう、こういう大きい白 T 届きました。やっぱ俺白 T 好きって言ったからか。白 T 届きました。ありがとうございます。大切に着させていただきます。はい、とりあえず1個目終了です。じゃあ2個目、この茶色いやつあげていきます。じゃん、無印の剥がして使えるコットン。コットン届きました。大量の無印のコットン、いいですよね。化粧水とか浸してパックにして使ったりもできるみたいなので、ありがとうございます。使わせていただきます。またお手紙届いてました。ありがとうございます。あとビオデルマの洗顔クレンジング水届きました。ありがとうございます。これ楽なんですよね、なんか昔使ってた。そして次、黄色い箱。あ、ポムポムプリンのミニヘアクリップとリップとボディースプレーとガスールという水で溶かして使うパックみたいなの届きました。ありがとうございます。初めて使うこういう系。ありがとうございます。やった。お、見覚えの、あとお手紙ありがとうございます。見覚えのあると思ったらディオールさんでした。ディオールのなんだ、予想はリップです。あ、やっぱりリップ届きました。何これ、ちょっと太いぞ。リップオイルだ。これオイル使ったことないけど、一回これでまた試してみたいと思います。ありがとうございます。ディオールのリップ。次、これお手紙ありがとうございます。お手紙っていうか、はがきでお手紙書いてくれてありがとうございます。そして袋。あ、すごい、なにこれ。ハンカチとタオルだ。アディダス、こんな感じ、スポーツブランド。うわー、スポーツブランド好きやから嬉しい。ありがとうございます。これはロングポチェチーフという入れ物、入れ物ハンカチみたいな感じですか。いただきました。ありがとうございます。あと、すごい、ハイドロギンチタンソフトガーゼマスクも届きました。ありがとうございます。不要不急。このタオルめっちゃ気に入ってる。あ、これひんやりするやつなんや。すごい、俺好きなんですよね、スポーツブランド、マジ。そして、ダンボール。本当はキャリーケースでいけばよかったんやけど、俺そんな届いてないやろと思って舐めてたら、めちゃめちゃ届いてたんで、電車で担いで持って帰ってきたんですけど、めっちゃ恥ずかしかった。あ、お手紙ありがとうございます。あ、なにこれ。ん、プチプチが届きました。ありがとうございます。イライラしたらこれでプチプチして解消したいと思います。ありがとうございます。そして、ポムポムプリンの前髪クリップまた届きました。ありがとうございます。あとはポムポムプリンのヘアターバンです。わー、そんなんあるんや、嬉しい。つけたいと思います。これどう
つける。こんな感じですか。もうすでに23歳がいたたまれない気持ちなんですけど、23歳でポムポムプリンが好きって言って許されんの眉毛ぐらいやねんけど、俺大丈夫そう。ありがとうございます。あ、はい、これなんや、これ届きました、ありがとうございます。何、どうやって使うの。全部英語やからマジで分かるへん。アフターメイクアップローションやから、アフターだからメイクとか落とした後に化粧水とかと一緒に使うんかな。ちょっと後で調べてみます。ありがとうございます。はい、あとはね、緩衝材が届きました。これも大切に保管させていただきます。ありがとうございます。そして一番最後、めちゃめちゃ大きい段ボールで届きました。あの、持って帰るとき一番恥ずかしかったやつです。てか、なんか最近パーフェクトブルーっていう昭和のアニメ映画を見てたんで、なんかこういう郵便物とか急に爆発したりせえへんかなって思って、ちょっと恐怖心ありながら開けてるんです。実はそれでは開けます。すごいいっぱい届いてる。あ、お手紙、すごいいい匂い、全部いい匂いする。ありがとうございます。そして、あ、ディズニーだ、ありがとうございます。わ、いっぱい、すごい、待って、大変。わ、すごい、なになに、わあ、ダッフィーのお人形が届きました。嬉しい。これちょっと飾ろう。そして、あ、リッピンディップだ、俺が一番19歳の時から唯一ずっと好きなブランド。わあ、うわ、うわ、すごい、めちゃめちゃ可愛い。あ、もうセンス大量発生。見てください、これ。え、めっちゃ可愛い、マジドストライクです。うわ、めっちゃ好きなやつです。こういう宗教っぽいデザインが好きなんです。あの、猫とかもすごい可愛いんですけど、もちろん。うわー、嬉しいです、ありがとうございます。大切に着させていただきます。はい、ということで以上が7月6日にですね、会社に届いていたプレゼントたちです。本当に本当にマジでたくさんのプレゼントありがとうございます。本当にマジでもう愛されすぎてて困ってるぐらい本当に本当に嬉しいんですけども、今日届いたこういう、プレゼント以上の、活躍をします、努力をします、結果を出します。なのでこれからも皆さん応援投票本当に今年も一生懸命、がむしゃらに頑張っていきますので、皆さんこれからも末永く応援よろしくお願いいたします。はい、ということでこの動画が良かったと思う人はグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。手に取っている